こんにちは、成田工務店です。札幌市内、札幌市近郊で網戸の張り替え、交換、修理、新設のご相談やお悩みがあればぜひご連絡ください。スライド網戸、ロール網戸、引き違い網戸、玄関用の網戸、他にもいろいろな網戸に対応しています。ネットの種類も豊富に用意していますので、ぜひよろしくお願いします。概要欄に連絡先載っています。ご覧いただきありがとうございました。次回の放送まで See you next time! 成田 TV!